はい、こんにちは。スパイファミリーの第1シーズンの最終回まで視聴しました。第2シーズンに対する期待がね、高まるような引きになってたんですけど、まあ、今回ね、第1シーズンまでというところで一回振り返ってみたいと思います。最初にまあ知らない方への紹介も兼ねてね、軽くネタバレなしの全体感想レビューと、その後は最終話まで視聴したね、本編ネタバレありの感想とかですね、注目点、まあ、考察点なんかも共有できれば楽しいかなと思います。あくまでまあアニメ視聴者視点ではありますがね、よろしければお付き合いください。まずは軽く作品紹介ですね。スパイファミリーは漫画原作になってまして、春アニメと秋アニメで、まあ分割2クールでね、第1シーズンが放送されたものになります。まあ、むれたくね、今回25をね、最終回迎えまして、まあ第2期の、まあシリーズのね、放送が決定しています。来年のね、いつかはわからないんですけどね、第2シーズンの放送決定されてますので、まあこのタイミングで見返してみたりだとか、あとまあ原作からちょっと入ってみて追ってみるっていうのもね、いい機会だと思います。23年には第2シーズンの放送と、およびですね、映画の制作もね、決定されていますので、ね、まだまだ長く楽しめるコンテンツということになると思います。内容としましては、まあ、スパイコメディプラス、まあ、ギャグプラスホームドラマという形式になっています。なかなかに面白い噛み合わせで、まあ、スパイファミリーならではのね、面白さがあると思います。世界観自体は結構シビアにはなってるんですけど、そんな情報においてですね、それぞれの事情から、スパイと殺し屋と超能力者が疑似家族としてね、一緒に暮らすことになったというストーリーになってます。はい。やっぱりね、世界観は結構えげつないようなシビアな部分なんだけど、描かれてるものは基本的にギャグだったりコメディだったりね、笑ってのんびり楽しめる構成になってます。その部分のまあすれ違いコント的にね、なっていてですね、まあ、見事にシビアな世界と、そしてまあギャグコメディがね、マッチしてる形になり、最後まで本当に丁寧に作り込まれていて、またですね、キャラクターの一人一人のことがね、愛せるような作りになっていたのがね、良かったかなというふうに思います。興味を持った方はですね、また見ていただければと思いますしね、結構人にも勧めやすい作品じゃないかなというふうに思ってます。まあ、原作から入りたい方もね、漫画なんか出てますので、こちらから入るのもいいと思います。まあ、リンクがあったらちょっと貼っとこうかと思うんでね、興味がある方はこの作品に触れてみてください。それでは最終話振り返っていきましょう。今回がようやくね、懇親会が開催されました。まあ、これに出席するためにね、ずっとオペレーションストリックス頑張っていたわけですから、やはりシーズン1の締めとしてね、書いてほしい部分でありました。まあ、ロイドがなんとか情報を集めたり接触を図りたいと思っている物語と、ダミアン側のですね、父との関係に不安に思っているダミアンの話が、うまく書かれていたと思います。まあ、スパイファミリーね、後半クールと前半クールね、分かれて描かれていたんですけど、前半クールはやっぱりロイドとアーニャの絆の物語だとか疑似家族ができていく様子なんかが書かれていまして、後半クールは具体的なね、テロ事件が起きる部分と、またですね、まあ、ボンドなんかの新しい家族が増えたり、それ以外にもヨルさんの深掘りや、まあ言ったらクラスメートたちの深掘りがされたね、そんな感じの後半クールになってたんですけど、まあそのシーズン1の締めとしては、シーズン2に対する期待が高まるような終わり方になっていたっていうふうに考えると、やっぱりスパイファミリーってそのワンクールものね、ワンクールツークール描いてきてるんだけど、まだまだどんどんね続いていく話だよと。まあそういう意味で言うなら、なかなかその任務は進まないんだけどね、まあなかなか進まない任務の中でですね、まあ描かれるホームドラマを楽しんでいくものとしては、まあまだまだスパイファミリーの物語は続いていくよという、まあこういう、まあある意味投げっぱなしエンド的なね、最終回にはなってるんですけど、まあそれはもう完全にその2期が確定しているので、2期というかまあシーズン2が確定していますのでね、これは非常にスパイファミリーらしく、そして、いい意味でね期待ができるね、まあまあ最終回になったのかなというふうには思います。まだまだねじっくり長くねかけてスパイファミリーを楽しんでいけそうですね。ではポイントごとに見ていこうと思いますが、まずこのスパイミッションの解説丁寧にやってくれたところ、ちょっと面白かったですね。つまり懇親会はこの建物の中で行われているんだけど、めちゃくちゃ厳重なチェックが入っている、そしてですね、まあこっそりと潜入っていうのもかなり難しい形にはなっています。まあ、窓がそのはめ殺しの窓みたいなことを言っていまして、つまり窓が開かないんですね、この建物側の側面側の、だからまあ屋上から忍びの
込むにしてもそれはそれで またね見晴らしが良すぎて難しいというね、課題ではあります。でこれがですね例えば暗殺とかだったらね、もしくはですねその何かを盗み出すとかだったらやりようあるとロイドは言っていましたね。なんかその怪盗物とかだったら多分この窓が開かないからこそ通気口とか換気口とかをね、使って侵入とかもあるのかなと思うんですけど、これスパイのミッションなんですね。つまりその時にパッと行ってパッと情報をね取ってくるっていうわけじゃないんですよ。それは泥棒とかね暗殺者とかの仕事だと思うんですけど、そうじゃなくてスパイだから長期的に相手と関係を持ってですね、で信頼関係を結んだ上で、情報をですねゆっくり引き出していくっていうスタンスになっているからこそですね、変装とかをねしてその場しのぎでやるのはかなりリスクが、高いことになります。はい。またですね、まあ今回もですね言っていましたけど、何回も何回もですね情報をね取りに行こうとしてもですね失敗して逆に警戒が高まっちゃうんですね。そう、つまり信頼関係っていうのはそんなに簡単にうまくいかないよという、一朝一夕ではいかないわけですよ。完璧な動きをしたとしても、じゃあ当日出会ったばかりの人にね大事な情報を話すのかっていうと、そんなことは絶対、ないわけですから、ここがなかなかに難しい部分ね。まあスパイの仕事ってそうなんですね。なんか派手さのあるスパイコメディっていうのはよく見るんだけど、でも実際やるスパイの仕事って地味でめちゃくちゃ気が長くてね、長期的なそのミッションになっているわけで、これがまあ言ったらホームドラマとして楽しんでるスパイファミリーのね、味かなというふうには思いました。下手なものを送り込んでしまうとね、警戒が高まるとともに相手側に今度はこっちの情報とかね、餌が与えてしまうことになるわけですよ。ね、そうだから例えば黄昏のミッションをですねサポートする人員を送った場合っていうのは、そいつが捕まって拷問された場合にですね、もし情報入っちゃった場合ね、薬とかもね研究されてますので、情報入っちゃった場合もう黄昏が誰かまでは言わないかもしれないけど、ね、でも黄昏が忍び込んでることがバレた時点でもうほとんど失敗なんですよね、このオペレーションストリックスっていうのは、だからこそ慎重にね、やらなきゃいけないっていう、なんかスパイの任務の甘くないところが、書かれていたのはちょっと良かったなと思いましたね。そんなスパイのミッションなんですけど、やっぱりねロイド優秀ですよね。なんか今回のミッション何かって、デズモンドから情報を引き出すんじゃなくて、やっぱりね長期的なプランなので、最終的にはデズモンドの信頼を得なければいけないんだけど、じゃあそのための道筋をどうすればいいのかっていうのがですね一番大事なんですよ。でデズモンのことがわからないからこそ、会話の中からデズモンのね、真意、いやでもね真意っていうところまでじゃなくて、少なくともデズモンドと関わりを持つ時のベストな落としどころをロイドがめちゃくちゃ探ってるんですよ、話をしながら。だからそれこそ踏み込んだ自己紹介ができそうならもっと深くまでね話がしていけたんだと思うんですけど、まあデズモンのですね、まあ当たり障りのないというかね、ある意味取り付く島のない対応によってですね、ロイドは自分が今回ね、はい、どこまで話ができるかな、どこまでのことができるのかなっていうのを瞬時に判断してですね、ベストな判断を下してるわけです。すなわち、彼が今回できるのはですね、まあ保護者同士として、同じようにですね子供も父親としての話をしてですね、そこで引いておくっていうところがロイドの考えたベストな、手段だって、まあこれ確かなんですね。出会ったばかりの人間にねそんなポロポロ情報もね、出さないし、初対面の人間は基本的にデズモンドの立場を考えると警戒するのが当然なんですね。でも警戒した上で、少なくとも保護者としての会話はですねちゃんと会話してくれてるからこそね、そしてそれに対してロイドもまたですね自分の実体験からねデズモンドに話ができましたので、少なくとも父親同士の話がちゃんとできたっていう意味ではかなり及第点のね、落としどころになったんじゃないかなというふうに思います。でついでにですね、ダミアン側をフォローすることによってですね、なんかこいつと父親的に父親同士としてねいい友達になったらいいかもと思わせるような布石もね、ちゃんと振っていたのが良かったと思います。これまあねダミアンとアーニャが仲良くなってくれるとね、よりもそれこそね家族ぐるみのお付き合いじゃないんですけどね、そういった存在になる可能性でもあります、もちろんこれは長期的にですよ、本当に長いスパンでねやっていかなきゃいけないものになります、これがまあスパイの難しい部分でもあり、ホームドラマにこの作品が落とし込める理由にもなってると思います。表向きはちゃんと、ホームドラマをね、することができていてですね、裏側ではスパイの攻防がなされている形にはなってました。でそしてですね、その上でダミアンのその作文の内容からちょっと野党に対する自分の気持ちが変わったよっていうところだけ匂わせておくっていうね、そう、
つまりこれはですね、裏があるとかで裏がないにしろですね、あなたと仲良くなりたいと思ってるよっていうその示し方になってますので、ここも絶妙だったのかなと思います。やっぱり黄昏はね優秀ですね。はい、まあそのマジちゃんとかが使うコールドリーディング的なテクニックとかも含めて、なんか対話の ねいろんなテクニックが使われていたような感じがねしています。またねいろいろね注目点などあったら教えていただければと思います。そしてまあデズモンド、まあまあダミアンもデズモンだからドノバンですね、ドノバンの真意に関してはこれはわからないようにね書かれていました。はい、ただちょっとね特徴的な表現とか言葉があったので、ね、そこから読み取れる部分は結構多いと思うんですよ。つまりですね、まあその息子に対する謝罪に関してはですね、話はちゃんと聞いてると、でもそれは子供同士の頃だからいいよっていう、まあ保護者としては模範的なね、回答をするわけです。で、まあダミアンがそれはいいんですかって言ってもですね、それに対しては黙らせてしまう、形にはなってます。この後にですね、やっぱり人と人とは分かり合えないって言って、これはロイドに対して突き放すような表現になってるんですよね。ただそれでも対話は大事だと思いますって言ってですね、俺はまあスパイとして言ったら、スパイの仕事はそうですね、暗殺が仕事なんじゃなくて、そいつと仲良くなって情報を引き出すと、でもそれは確実に裏切り行為ではあるんだけど、それが、ロイドの仕事であって、だからこそ対話を諦めてはいけないし、私も娘との対話をね、たくさんするようにしていますと、ね、あなたもねご子息とお話しするためにここにいらっしゃったんでしょって言ってね、その上でね時間を取らせてごめんなさいっていうのを入れるところがね面白いんですよ。だからそれに対しては、ドノバンもですね、それはある意味正しいとも言えると、言っていてですね、どうとも取れそうに答えてはいるんだけど、でも息子に対して何も思ってないわけではないし、だからといって、まあこのシチュエーションにおいて息子が大事なんだっていうのもおかしいんですよね。そうね、多分なんですけど、これダミアンへの距離感ってダミアンへの安全のためはあると思うんですよね。言ったらダミアンが人質になってしまったりだとか、ダミアンに危険がねさらされないためにですね、息子は私に対する強力なカードにはなりえますよ、なりえないですよっていうね、まあなりえないですよじゃないですけど、なりますよっていうポーズは多分人前でできないんだと思うんですね。でダミアンはダミアンで不安持ってるまだ小さい子供、男の子だからこそですね、誰もいないところでですね、全てを話してですね、君は大事だみたいなことも多分言えないと思うんですよ、彼の立場的にね。一番自分のその隙を見せたばいけない立場にいるからこそ、できることできないことがねなかなか微妙であって、で、だからこそですね、最後にロイドがね当の話を最後にちょっとしてね、去ろうとした時には、君は面白い男だねというわけですよ。自分の事情を全て分かった上でね、仲良くなりましょうっていう言い方をしてくるっていう意味ではね、間違いなくこれは優秀であって、表裏があろうがどうだろうがね、まあドノバンの対応っていうのはやはり頭の切れる人物じゃないかなというふうには思われますし、またですね、ダミアンに対する態度っていうのはやっぱりダミアン側への危険っていうところをちゃんとね、考えてるのかなというふうには思われます。もちろん心の奥底でね、何をどこまで、考えてるのかは分かりませんけど、全てがどうでもいいと思ってるようなものではなく、やはり頭が切れてですね、いろんなことを考えている、そんな男であるとね見受けられますね。そしてダミアンにはそれは分かんないっていうところが、最高に、まあ、ホームドラマしてる部分ですね。そしてダミアンの物語に関しては結構綺麗に回収されたのかなというふうには思いました。そう、ダミアンはやっぱり父親との関係悩んでいて、ね、父が自分に関心があるんだろうか、ね、父の期待に応えられてるんだろうか、父は自分のことをどう思ってるんだろうかっていうのを本当にずっと気にしていて、だからこそ今回ね、あ、俺が殴られたことをね、ちゃんとね聞いてくれてたんだとかね、気にかけてくれてたんだとか、逆に俺が殴られたのに、ね、それはどうでもいいのかってね、俺のために怒ってほしいみたいなね、気持ちを持ってるわけですよ。で同じようにアーニャも父親に対する不安を持ってることを聞いたからこそ ね今回その影響を受けてですね、褒められるようなこと以外のことも父親に告げてね、言ったら父親に嫌われるかもしれないことを含めて父親に告げてね、その上でなんて返ってくるんだろうっていうところをですね、勇気を持って一歩踏み出したんですよね、ダミアンをね、でそれに対してね、まあ彼はですね、デズモンドはですね、まあよくやったと言ってくれるわけです。つまり良いことって
だけ、まあ言ったらこの一族、ね、デズモンドとしてのね、良いところというかですね、望ましい行動しか許さないしね、認めないっていうわけじゃなくて、ダミアンのダメな部分も含めて頑張ってることを認めた上でよくやったと。で、まあ今後もね、恥じないようにね、頑張っていけと言っているわけですので、はい。これはもうダミアン的にはですね、まあ悪い部分も良い部分も頑張った部分も含めて受け入れられたっていうね、ね、そんなピースが一つ余ったよというね、形になってまして、ここはちょっと綺麗でしたね。綺麗にダミアン側の納得と喜び、ちょっと救われた感じっていうね、形になりました。まあ、で、そしてですね、多分、ドノバンはそれを把握してないんですよ、あんまり。ここは多分ドノバンが賢かったとしても完全には把握していない部分だというふうには思われますが、でもですね、まあ言ったらアーニャとの関係もそうなんですけど、ダミアンはダミアンなりにですね、一生懸命悩んでいて、子供なりに真剣に悩んでいるんですよ。で、その不安は今回は良いところもダメなところもね、アーニャきっかけなんだけど、告げたんだけど、ちゃんと父親は自分のことを認めてくれたというね、構図になっていてですね、彼の中での救いが生まれたと思います。ただ、じゃあ、そのドノバンがほとんど、本当にね、息子のためだけに行動できていたかどうかっていうのは、まだまだわからないんですけど、ね、そこも含めてですね、父親には子供の悩みっていうのは全部わかりきるわけじゃないよっていうところがね、示されていたと思います。で、それ、象徴的なのはここなんですよ。アーニャが帰ってきて、で、まあ、ロイドがですね、こいつ悩みなさそうだな、みたいなことを言ってるわけなんですよ。で、相変わらず何言ってるかわかんないって言っていて。でも、ロイドは、アーニャ自身にですね、日頃から不安があることはすでに聞いてるんですよね。盗み聞きしてるわけですよ。だから、アーニャ自身もですね、父が自分のことどう思ってるか不安になることがあるって、これはアーニャのもともと持ってる悩みなわけなんです。だから、本気でアーニャに悩みがないと思ってるわけじゃない。でも、見ていて悩みなさそうだなっていうわけですよ。そう。つまり、子供の持ってる本質的な悩みっていうのは、なかなか親には分かんないし、見えていない部分ですよ。まあ、これが、まあ、スパイものとホームドラマを重ねて描いているスパイファミリーの面白さですね。スパイとしての、国家の任務としての、シビアな世界で生きているものとしてのですね、バチバチの事情みたいな大人の事情っていうのは、子供側には分かんない。アーニャとかダミアン側にはですね、把握できない部分なんだけど、でも、アーニャにもダミアンにもそれぞれですね、まあ同じぐらい真剣にね、悩みがあって、葛藤があって、ドラマがあってですね、そこはしっかりとホームドラマにね、なってる形っていうところが、まあこれがまあスパイファミリーなんだなっていうふうに思うとですね、めちゃくちゃ納得の、シーズン1のね、締め方のようには思いました。他の注目点としましては、やっぱりベッキーがね、なかなかお姉さんとして優しかったですね。アーニャのことを見守ってくれつつもですね、いろんなことを気遣ってくれる、ね、他にも、買い物が前回の買い物が気に入ったみたいで、ね、今回まあ授業が早く終わってるから一緒に買い物行かないみたいなことも言っていました。ちなみに前回お揃いになったね、キーホルダーはロイドがちゃんとその偽物レプリカを作ってダミアンとの会話のきっかけにしていましたね。300ダルクで買ってたみたいなこと言ってたんで、材料費10ダルクで済ましてるっていうのは結構の黄昏のなんていうか、こうテクニックというか ね技術の高さが伺える形であります。あと、まあ、アクセサリーといえばですね、ハンドラーが未だに指輪してくれてるところちょっと面白いですね。これテニス大会の時にもらってきたやつですよね。他にはまあシーズン2ね、出てくるんだとすると、今回ね、その入り口でね、ハミルトン様みたいなことをね、言われていたんだけど、まあ話題の中で結構いろいろ出てきていて、はい、評議会初期バイロン、人民軍のマクニール中佐、ハーラム検事、宇宙局ヤーチャイカみたいな、結構いろんなキャラクターのね、重要性っぽいキャラクターがね、出てきていますので、これのまあ子供とかですね、関係者なんかが今後出てくる可能性はあると思いますね。あと、まあダミアンのお兄ちゃんですか、デミトリアス・デズモンドでしたっけ、こちら声だけ出てきていましたが、まあ第2シーズンあるんだとすると、多分これ関わってくるんじゃないかなというふうには思われますので、はい、まだまだね、続きの展開期待していきたい部分ではあります。
はい、最後までご視聴ありがとうございました。いや、なかなかね、第2シーズンに続くいい最終回だったんじゃないかなというふうに思ってます。皆さんのね、感想とか注目ポイントも教えていただければと思います。まあこのチャンネルではね、僕が楽しんでる作品についてですね、ライブで語ったりだとか、まあ動画で取り上げたりしていくっていうのを、まあまだしばらくね、続けていこうかなと思ってますので、よろしければまあ2期のスパイファミリー、もしくは別の作品でね、また楽しさを共有させていただければと思います。冬アニメのね、視聴作品もまたね、動画出そうかなと思ってますので、何かの機会ありましたらよろしくお願いします。遠山徹でした。お付き合いありがとうございました。